史上初の日本人3試合連続世界タイトル奪取なるか。挑戦はこれが最後と話す帝拳ジム八尋志郎の3度目の世界挑戦。地元日本で迎えるボクシング人生の集大成です。微笑みの国タイからやってきた世界チャンピオンサマン・ソーチャトロン、9度目にして初めての海外での防衛戦、1年7ヶ月ぶりの再戦となるサマン対ヤヒロ。 WBC 世界ジュニアフライ級タイトルマッチ、まもなく両選手入場です。もう何度も言ってますけども、挑戦は最後にしたいと。ヤヒロ志郎29歳、8歳にしてプロボクサーになることを固く決意していたヤヒロは、その決意通り89年大学を中退し念願のプロデビューを果たした。連戦連勝の快進撃を続けたヤヒロが次に夢見たもの、世界チャンピオン。ヤヒロは着実に世界への階段を上っていった。93年デビュー以来18戦無敗で世界戦に臨んだ。しかし世界の二文字が大きく立ちはだかった。敗戦から3年、タイで2度目の世界挑戦のチャンスをつかんだ。王者は KO 率 85% を誇るサマン・ソーチャットロン。ヤヒロは果敢に打ち合いを挑んだ。しかし9ラウンド、バッティングで目の上を切り、レフェリーストップの不運な敗戦。引退もささやかれたが、ヤヒロは現役続行の道を選択した。次やれば勝てるというやっぱ感触ってあったと思うんですよ。そうですね、もう自信がなければやめてたでしょうし、まあ自信があるから続けられると思います。世界チャンピオン、デビュー当時それは大きな夢だった。あれから9年、2度の世界戦を経てたくましくなった。気は熟した。ヤヒロ志郎、勝負の時。まあ今は本当これしか自分にないんで、これが今は人生の全てなんで、本当砕けるぐらい、自分はもうふざけてもいいぐらいやりたいと思います。WBC 世界ジュニア最強タイトルマッチ、両選手リングに入場です。最初に赤コーナーにチャレンジャー、 WBC 世界ジュニア最強29歳のヤヒロ志郎、経験人。20代最後の大勝負は積み重ねたボクサー生活のクライマックスです。これが3度目の世界頂点、挑戦するのは最後、砕けるまで戦う。熱い決意を静かに口にしたヤヒロ。89年5月にプロデビュー、14戦目で日本タイトル獲得。そして93年10月、18戦無敗の勢いで臨んだ初の世界戦。空位のタイトルを争った WBA 世界ジュニアフライ級王座決定戦では、ベテランレオガメフに9ラウンド TKO、 経験の差を痛感したというヤヒロ。ボクシングに対する自分の中の迷いや不安にリズムを崩し、精彩を欠いた時期もありました。しかし当時の日本王者で世界挑戦経験者、細野雄一とのたわいまマッチに敗れてから、ヤヒロの理想のボクシングに向けた自分との戦いが始まった。防衛に成功した後、おととしの8月、WBC チャンピオン、サマン・ソーチャトロンに敵地タイで挑戦。ヤヒロのアウトボクシングはサマンの強打を封じましたが、ヤヒロも決定打がなく、9ラウンドに左まぶたをカット、わずかな出血ながらドクターストップがかかり TKO を負け、後半、スタミナ切れするチャンピオンサマンに対し、これからが勝負という時の完全燃焼のストップ。しかし、ヤヒロの心と体が感じたのは、世界は手の届かないものではないという自信でした。大場正夫、濱田剛という名チャンピオンが経験人から3人目の世界王座を目指します。遅咲きの大輪、今夜花開くか。地元日本で3度目の世界タイトル挑戦、ヤヒロ志郎です。日本で初めて雪を見たという常夏の国タイの世界チャンピオンサマン・ソーチャトロン。これが9度目の防衛戦、海外での防衛戦は初めての経験です。
身長 156.7cm、 170cm ある八尋と比べると小柄ですが、37勝のうち KO 勝ちが30というハードパンチャー、脅威では八尋を上回っています。過去8回の防衛では判定はわずかに1度だけ、 KO 防衛が7回あるサマン、チェムロークプラバッティさん、母国タイで歴史に残る世界チャンピオンのニックネームをつけられた28歳のサマン、奇跡のタイトル奪取、世紀の大番狂わせと呼ばれる95年のゴンザレス戦、無名のサマンが軽量級のスーパースターに大逆転 KO 勝利、 WBC と IBF の2つのタイトルを敵地アメリカで獲得するという歴史的なタイプでした。ヤキロとは4度目の防衛戦以来、1年7ヶ月ぶりの再戦、防衛戦でダウンを奪えなかったヤキロに対して苦手イメージがあるだけに、対策はしっかりと立ててきたというチャンピオン、敵地であること、スタミナに不安があるということで、早めに勝負に来るだろうチャンピオンをヤキロが序盤大喜利師のようにさばき、パンチを的確に当てていけば後半以降の勝機は十分ヤキロにあります。ゆっくりとチャンピオンサマンが向かっています。タツヨシ、飯田と日本が2試合連続でタイから世界王座を奪取、サマンがその流れをストップさせるのか、それともヤキロがその流れをつなげるのか、 WBC 世界ジュニアフライ級チャンピオンサマン・ソーチャトロン、これがプロ41戦目のリング。静かな場内をゆっくりとチャンピオン威厳のある歩みで歩いています。 WBC のベルトが前に掲げられています。チャンピオンのサマン・ソーチャトロン、シューズの滑りを止めました。今ゆっくりと階段を上がります。チェムロークルン、ジュニアフライウェイト、サパームアイローク、 WBC 世界ジュニアフライ級チャンピオンサマン・ソーチャトロン、9度目の防衛戦です。タイトルマッチはこれが5試合目です。リング上では林優子コミッショナーによるコミッショナー宣言が行われていますが、ここで WBC ルールをご紹介します。12ラウンドのフリーノックダウンシステム、1ラウンド中に何度ダウンしてもレフェリーが試合続行可能と判断すれば再開されます。偶然のバッティングにより試合続行不可能となった場合、それが4ラウンドまでなら引き分け、5ラウンド以降の場合、そのラウンドまでの採点で勝敗を決します。使用されるグローブは日本製の8オンス、そして WBC の立ち会い人はオーストラリアのフランク・クイールです。日本人とタイ人の世界戦は過去34戦、日本人14勝2ドロー18敗の負け越し、そしてタイ人王座に日本人が挑戦したケースは過去21戦、成功7回失敗14回と分が悪いんですが、去年11月辰吉が、12月に飯田がタイトル奪取に成功して完全に流れを変えています。9度目にして初めて第19代世界ジュニアフライ級チャンピオン、タイのサマン・ソーチャトロン、3連続世界タイトル奪取なるか、経験済みヤキロ史郎3度目の世界挑戦です。採点は3人のジャッジによって行われます。バーバラ・ペレスがアメリカ、ヘラシオ・ペレスメキシコ、グレン・ハーシュアメリカです。3度目の世界挑戦、静かに待つヤキロ、レフェリーはアメリカのルー・フィリッポ、世界戦のレフェリーは35回目という大ベテランです。WBC 世界ジュニアフライ級タイトルマッチ、これが3度目の世界タイトル挑戦となる経験人のヤヒロ史郎、 WBC 世界ジュニアフライ級5位、チャンピオンはサマン・ソーチャトロン、37勝 30KO2 敗1つの引き分け、ハードパンチャーです。170cm 長身のアウトボクサーヤヒロ、相手との距離を取ってかわすスタイル、
左のジャブと右のストレート。タマンが前半から大きな振りのパンチで出てくるファイタースタイルのチャンピオンです。WBC 世界ジュニアフライ級タイトルマッチ第1ラウンドのゴングが鳴りました。黄色いトランクスがチャンピオン、タイのタマン・コーチャトロン。40戦37勝30 KO 2敗1つの引き分け。白いトランクス、背中が見えているのが経験ジム、チャレンジャー八尋志郎。28戦23勝13 KO 3敗2つの引き分けです。ファイティング原田さん、八尋としてはどういう戦いをしていけばいいですか。やっぱりあのジャブを出せば絶対いけないですね。左のジャブ、よく出てますね。ジャブを出した時にですね、相手のミークロスが効きますからね、出しっぱなしはいけないんですよね。でその面はちょっとバックセプしたり、うまいですね、今ね、無理してませんけどね。前半は左のジャブで相手を苛立たせたいと言っていた八尋。白いトランクス、大振り右の左のフック、ああいう絡みさせたり、そうですね、スタミナのロスを誘えるわけですね。浜田剛さん、浜田さんはどうお考えになりますか。サマンは一度アンドからおそらく大きく振ってきますからね、そこは踏ん張ってストップしなきゃいけないので、うまくかわしていくことですね。かわすだけじゃ入られてきますから。なるほど、そこはかわしたら必ず打たんといかんですね。前に前進するチャンピオンのサマン、頭を入れました。170センチの長身、白いトランクスが八尋志郎、経験ジム。左のジャブを伸ばしています。体を小刻みに上下に揺すっているチャンピオン、黄色いトランクス、タイのタマン・コーチャトロン。これが9度目の防衛戦、初の海外での防衛戦です。ヤキロは3度目の、左のフック、今ブロックしてますね。ブロックしてますか。ああいったパンチは気をつけなければいけませんね。踏ん分も入ってますね。今のところサマンは打つ左のフック、サマンタイミング、踏み込むタイミングを狙ってますよね。狙ってますか。ただヤキロも調子はいいですよ。いいですか。軽く左で出てますね。何かこうリラックスしたムードですね。この左がですね、練習では今の軽くから強い左打つ練習し、やりましたからね。強い左、これがサマンが出てこようとするところは強く叩くことを出場をくじくわけですね、さあ左が出ています。白いトランク、挑戦者、経験ジム、八尋志郎。これが3度目の世界戦。チャンピオンサマン・ソーチャトロンとは一昨年の8月以来の対戦。その時にはクンダウンの八尋が左目のまぶたをカットしました。わずかながらも出血ながらドクターストップの TKO を待つクンダウンだ。八尋にとっては3000連勝の敗戦でした。しかし浜田剛さん、この負けによって八尋は自信を持ったようですね。あれストップされてなかったらもう少し時間があったらという気持ちが残ったんですね。だからエンジンかけ、前半しのいでエンジンかけるのが少し遅かったなというのがあるわけですね。ですから今回は相手が出てくるところ最初から自分もエンジンかけようという気持ちでいますからね。なるほどね。あと浜田さん、チャンピオンのサマンというのは、後半になってガクッと落ちますからね、スタミナがね。前半やっぱり強い分、思いっきり振る分、後半こういうところがあるんですよね。だから前半、思いっきり叩いておいて、後半勝負をかけるということですね。第1ラウンドが終わりました。WBC 世界ジュニアフライ級タイトルマッチ第2ラウンドのゴングが鳴りました。黄色いトランクスがチャンピオンのタマン・コーチャトロン、白いトランクスが挑戦者、経験ジム、日本、八尋志郎、3度目の世界挑戦。よく左が出ています。八尋前に出てくるサマン、チャンピオン右空を切りました。ファイティング田中さん、やはりサマンのパンチを空振りさせてスタミナをロスさせる、こういった作戦は有効でしょうね。非常にね、八尋君の頭を使っていい攻撃をしてますよね、無駄をしませんで、長さん見てバックテップですね、非常にいい空振りさせてますよ。そしてこのように接近した場合は無理をせずに、前半は体を入れてクリンチに行きます。八尋無理には前半打ち合わないと言っていました。左を伸ばします。八尋調子いいですよ。タマンがなかなか前に入れません。経験ジムの本田会長ですが、やはり今日のヤヒロの調子非常にいいと思います。これはクリーンヒットしません。そうですか。そして低い姿勢、左を持って出していけ、そういう指示を出しています。浜田剛さん、左出てますね。出てますよ。それでタマンが焦って必ず大きく振ってきますからね、そこは避けるんじゃなくて、避けたら必ず打つことですね。なるほどね。左ブロックの方ではありますが、反響ありません。やはりヤクロも
も前回おととしの8月の対戦でブロックの上からでもかなりパンチが効いたと話しています。そのパンチを序盤いかにかいくぐることができるか、挑戦者の八尋白いトランクス。八尋、焦らずゆっくりとじっくり見えますね。左チャンピオンの左、我慢どんどん薄っかいですけど、八尋よく見えてますよ。見えてますか、はい。最近原田さん、はい、チャンピオンはどうですか。チャンピオンもだんだんですね、前に出てきてますから、だから八尋君やりにいっても感じませんからね。そうですか、はい。チャンピオンの方は八尋の光嫌がってますか。いや、そうですね、あれはすごくやっぱり嫌がってますよね。ただ下がってばらしきますとね、はい、早いチェイルですけど、ミークロス食いやすいですからね。なるほど、ね、なるほど、スピード止めないで。八尋の方もチャンピオンは右のカウンターをどうやら狙っているらしいという情報を得ています。左が空を切ったチャンピオンのカマン、画面右がチャンピオンのカマン、左側がチャレンジャー日本の八尋志郎。鈴木さん、はい、青コーナーチャンピオンサイドですが、体を振って、そしてボディを狙っていくという指示が出ています。なるほどね、長身のフットワークのいいボクサーに対してボディを狙うのは当然だとチャンピオンは話しています。ボディから顔面へ、これは空を切りました。中に入ってくるチャンピオンのカマン、よく見えてますよ。見えてますか。第2ラウンド残り10秒を切っています。ここまでは素晴らしい立ち上がりを見せている八尋志郎、白いトランク、経験ジム、3度目の世界挑戦。フットワークを使います。第2ラウンドが終了しました。体格比較です。身長で 13.3 センチ、リーチで10センチ八尋の方が上回っています。この点についてやりづらいと不利を認めたチャンピオンのカマン、しかし脅威では逆にサマンが勝っています。体格もボクシングスタイルも正反対な2人、ヤヒロは腕力ではかなわないが持久力では自分が上と言っています。パワーのチャンピオンサマンか、スタミナとテクニックの挑戦者ヤヒロか。第2ラウンドまでが終了しています。 WBC 世界ジュニアフライ級のタイトルマッチ、挑戦者ヤヒロは3度目の世界挑戦。セコンドについている桑田トレーナー鈴木さん、そして画面右側が本田会長です。9度目の防衛戦は初めての海外での防衛戦、チャンピオンのサマン。第3ラウンドが鳴りました。ゴングが鳴りました。左一人ヤヒロがついていきます。しかし浜田剛さん、はい、チャンピオンの方も冷静ですね。今いつ踏み込めるか、それを今狙っているところなんですね、はい、決して調子は悪くないですね。チャンピオン調子いいですよ、はい、チャンピオンもいいですよ。来日以来非常に最強の最新の注意を払ってきましたチャンピオンのサマン、来日しまして初めて息を見ました。東京の寒さに驚いていたサマンです。サマンが踏み込もうとした瞬間に右ストレート、小さいパンチですけどね、はい、あれがいいタイミングで 入りましたから。そうですか、サマンだんだんと焦ってきましたね。なるほどね、サマンの左は大きく空を切りました。170センチの長身のヤヒロ、距離を取って左ジャブを当てていきます。この左がよく当たっているヤヒロ、よく見えてますよ、よく見えてますよ。これもわずかなところでかわしました。右は空を切ったチャンピオンのカマン、これもいいボディが入りました。ワンツーからヤヒロ、相手を軽くいなします。いいでしょ、大拍子のように相手をいなしています。ヤヒロいいでしょ、これもいいでしょ、いい防御ですね。さあ前に出てくるカマン、ちょっと目が強くな目に変わりました。チャンピオンのサマン、第3ラウンド左のボディ、サマン左のスクーサマン、スクーセンター、この距離に入ればサマンです。左のスクーサマンありますよ、ありますからね。8回の防衛のうち7回が KO による防衛です。チャンピオンのサマン、ダウンを奪えなかったのはこのヤヒロ、4度目の防衛戦と6度目のエレラ、1位のエレラとの戦いの2試合だけです。その他すべては KO 勝ち。このラウンドはね、さすがにサマン強引に出てきましたね。強引出てきましたか、出てきましたよ。試合の前半での KO 防衛が多いサマンです。非常にパンチ力があります。軽量級屈指のハードパンチャー、サマンチャンピオン。ボディを狙って顔面や右、チャンピオンのサマン、ちょっと自分の目視忘れちゃいかんですね。ヤヒロですか、はい、どういうところが悪いですか。だから足を使って打ち合っちゃうとね、やっぱりサマンのペースになります。なるほどね、中間距離で打ち合うとサマンにありますよね。そうですね、まだまだやっぱりジャブを使ってですね、はい、足をうまく使ってあるんですよ。第3ラウンドまで来ています。今のラウンドはサマン
は強引に出てきておりますけど、はい、八代もまだ冷静でしょ。冷静ですか。常に相手の右が届きにくいところに動くことですので、はい、ただ予想以上にやっぱりサマンの圧力は強引に来てますからね。第3ラウンドの残り15秒を切りました。このラウンド強引に出てきたサマンチャンピオン、10秒切った。右が手を切った。左が前に出る。チャンピオン、チャンピオン前に出る。大きな右の手が手を切った。感傷が多い。ヤキロダウン、左のフックチャンピオンカウンターで入りました。膝をついたヤキロ、カウント8立ち上がりました。せっかく右の当たった瞬間ですけどね。第3ラウンドが終了。ヤキロにダウンシーンがありました。第3ラウンド終盤でいい右側ヤキロ入ったんですが、ファイティングカラドさん、はい、カウンターで入りましたね、チャンピオン。そうですね、ちょっと打ち合いした時ですからね、ちょうど入ってちょっとバランス崩したところですかね、はいはい、ヤヒロが打ちに行ったところにカウンターが入りました。ちょっと足も並びましたけどね。サマンというのは非常にこういったカウンターパンチが得意なボクサーです。さあ第3ラウンド、第1、第2ラウンドは非常にいいペースで進んでいたヤヒロ。第3ラウンド右のストレートヤヒロのパンチが入ったんですが、その後カウンターのフックを食らいました。ダウンシーンがあったヤヒロ。さあダメージはどうか。本田会長、バッタトレーナーが声をかけます。WBC 世界ジュニアフライ級タイトルマッチ、黄色いトランクスがチャンピオンのサマン、9度目の防衛戦、初めての海外での防衛戦。ヤヒロ志郎は3度目の世界挑戦です。一人一人、浜田剛さん、ダメージの方はどうですか。見た目よりはないんですね。ないですか。ダウンは派手なダウンではありましたけどね、ちょうど足が揃って彼と立ったところでしたから、はい、ダメージはないんですね。なるほど。ただそれで焦らなければいいんですよ。焦らなければいい、はい。また気温に戻って今左についてますからね、はい、いい流れを作ろうとしますよ、はい、左の目のあたりがちょっと赤みを帯びてきました。挑戦者のヤキロ、左のフック、チャンピオンのサマン、あ、右のフック、前に出てくる。さあヤキロどうする、あ、右、チャンピオンの右、チャンピオンが来た、チャンピオンが攻めてきた。さあヤキロどうする、ヤキロどうする。さあ相手を抱え込む、接近したら左肩を入れて相手をクリンチする、こういう攻撃を見せますヤキロ。防御を見せますヤキロ。サマンはパンチありますね。ありますね。37勝のうち30の KO 勝ちがあるチャンピオンのサマン、ハードパンチャーサマンです。身長では 13.3cm、ヤキロが上回っていますが、腕力ではサマンが上。右、ヤキロ、肩を入れる、相手を押し上げます。鈴木さん、はい、ヤキロさんで2人が2位、2人が左。さあ、タッチ、おっと、スリップスリップ、チャンピオンがバランスを崩しました。さあ、右、右、左、前を出るチャンピオンのサマン、サマンが狙っています。サマンも強引すぎるぐらいに強引に来てますからね、はい、サマンもガードを開いてますよ。ガード開いてる。ですからそこはまっすぐ右をショートでいいですか。ショート、はい、右こっちでいいでしょ、はい、ただ浅いですけど、その形でいいですから。さあ距離を取りますヤキロ、次の相打ち、はい、ヤキロサイドはまだ打ち合いは早い、もっと腰の位置を低くしろ、ね、そして左を使っていけ、こういう指示を出しています。はい、まだ試合は第4ラウンドです。チャンピオンのサマンが強引に狙ってきました。敵地ということで早いラウンドでの勝負、これを言っていたサマン。第3ラウンドでダウンを割ったサマンがボディーコーナーをつかまん、左と右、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 右のストリートチャンピオンのサマン、おーっと押されて試合終了。サマン9度目の防衛は KO 勝ち。ヤキロ3度目の夢も破れました。3度目の世界挑戦の夢も破れました。ヤキロ志郎、キャンバスに大の字です。ハードパンチャーサマン、第4ラウンドものすごいパンチ力を見せつけました。初の海外での防衛成功、これで9度目の防衛に成功したということになります。チャンピオンのサマン、ソーチャトロン、ヤヒロ志郎、3度目の世界挑戦は4ラウンド TKO で夢を砕かれました。そして WBC 世界ジュニアフライ級チャンピオンサマン、ソーチャトロンは9度目の防衛に成功、初めて海外での防衛に成功したわけであります。バイキング原田さん、はい、しかしこのあたりの、まあ、パンチの振りは大きいんですが、的確なんですね。そうですね、非常にパンチの当てるのですから、やっぱり手数が違いますね、はい、ワン、ツー、スリーですよね、一発じゃないですね、チャンスを見ると、はい、やはり返しがありますんでね、よく言いますと、やっぱりこう打ってきますんで、野手にチャンスがあるんですけども、
やはりあのパンチの数が違うのかなという感じがしますね。パンチの回転が全然違いましたね。経験ジムの先輩の浜田剛さん、はい、ヤヒロ、まあ、この試合で何かをまた得ることになるんでしょうね。まあ、今回、相当練習もしてきたし、はい、調子も良かったですからね。それで1ラウンド目、2ラウンド目本当にやろうとしたことをできたわけですね、はい、やっぱり3回目、4回目相手の良さそれを殺しきれなかったと、ということで、まあ、結論としてやっぱり相手の方が強かったという結論は出たかなという感じはしますね、はい。あの3ラウンドの、ね、右いい右がヤヒロも入ったんですが、そうですね、それでストップできればあよかったんですけど、やっぱりパンチ力の差が出たかなという感じします、はい。最後はサマンのモーダが爆発しました。そしてこれが最後の TKO シーン、右のストレート、サマンがヤヒロの細い顎を砕きました。これは別カメラです。ヤヒロシロウ3度目の世界挑戦もチャンピオンサマンソータチャトロンの前に夢破れました。サマンはこれで9回目の防衛に成功、ヤヒロは3度目の世界挑戦失敗。